雪やコンコンあられやコンコン。ついに雪まで降ってきたな。東日本の人たちは大変だろうぜ。あっちの人たちからすれば雪は天災と変わらない時があるもんね。例年通り、今年も豪雪の予報が出ているから気をつけてほしいよ。寒さ対策を万全にして、コロナやインフルエンザにも負けないようにしないとね。そうだね。さて今回は最上型護衛艦4番艦三菱長崎造船所で進水式を開催したことについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。令和3年12月10日に、三菱長崎造船所で行われたのは、海上自衛隊最上型護衛艦4番艦の命名式と進水式だったよ。今回は、冒頭で述べた通り、最上型4番艦の進水式を詳しく解説していくね。海上自衛隊も、次世代護衛艦の建造がかなりハイペースで進んでおり、次世代ならではのステルス護衛艦建造が驚異的なピッチで進んでいるんだ。中国の055型フリゲート艦とは、天と地ほどの性能差と言われているよ。海上自衛隊は、長崎県の三菱重工業長崎造船所で建造が進められていた、次世代護衛艦最上型護衛艦の4番艦 FFM4 の命名進水式を2021年12月10日金曜日に実施することを公表したんだ。今回進水することになった FFM4 は、最上型護衛艦として2020年7月に寄港され、三菱重工業長崎造船所においては、1番艦最上と3番艦の城を建造して以来、3隻目の進水となるよ。進水式は、佐世保地方総監出口勝と会長によって執行される予定となっているんだって。海上自衛隊の最上型護衛艦は、平成26年度の防衛白書の中で次世代系護衛艦として建造の構想が立てられ、平成31年度から令和5年度までの中期防衛力整備計画で新型護衛艦として整備計画が決定されたぜ。そして一番艦の神は平成30年度予算で寄港が承認されたことから 30FFM と称されているな。艦式号の FFM は、フリゲート艦を表す FF に多機能モータルファンクショナルと機雷マインの頭文字である。M を組み合わせた新しい艦式号となっており、海上自衛隊の意気込みが現れているようにも思えるね。多機能という新たな付加価値を加えたことにより、これまでの護衛艦とは異なるコンセプトで設計された艦艇であり、かつ機能の割にはコンパクトな設計になっているところが諸外国の海軍関係者からも注目を集めているよ。海上幕僚監部広報室の公式発表によると、FFM という艦種は、日本近海での中国公船などによる不法な活動を警戒監視する業務に当たるほか、対潜戦闘対空戦闘対水上戦闘のいずれにも対応可能なマルチタスク対応の艦種を指すとのことだよ。将来的には、対地雷戦にも対応する機能が付加されることで、総海底の内容も可能となっており、シーレーン防衛やアラビア海などでの海賊対処活動などの海外派遣にも対応可能な艦種として期待を集めているぜ。ちなみに最上型は、同型艦として22隻の建造が計画されていて、防衛省は現有の護衛艦48隻体制を54隻体制にまで拡充する構想を明かしているみたいだな。中国海軍の脅威、北朝鮮関連有事、原油というエネルギーの安定供給のために必要な海外派兵など、様々な状況が想定される中、関係者の中にはこれでもまだ少ないという声が聞かれるぜ。最上型のスペックはどんな感じになってるの？次世代型護衛艦最上型護衛艦のスペックは、基準排水量3900トン満載排水量5500トン、全長 133.0 メートル最大幅 16.3 メートル基地水深 9.0 メートルとなっており、従来の護衛艦よりも多少コンパクトになっており、そのコンパクトさは諸外国の海軍関係者も驚いているようだね。機関として採用されているのはコーダック方式ディーゼルエンジン2機とガスタービンエンジン1機で、最大7万馬力の出力を誇り、最大30ノットの速力で航行可能となっているよ。これだけの機関があれば、中部太平洋のシーレーン防衛など、急を要する出動にも十分対応できるだけのスペックを有しているね。艦隊サイズだけを見れば、現行の汎用護衛艦旭方護衛艦が基準排水量5100トン、満載排水量6800トン全長151メートル最大幅 18.3 メートル程度であり、いかに最上型がコンパクトになっているかがわかると思うよ。海上保安庁で最大の大きさを誇るヘリコプター搭載型巡視船黎明も、満載排水量6500トン、全長150メートル、最大幅17メートル程度であり、一般的に考えられている大きさと比べても、
その求められている任務の割にはコンパクトな艦であることがわかるね。任務遂行に欠かせない兵装を見てみると、62口径5インチ砲 ×1 機 12.7mm 機関銃に加えて、RWS 遠隔操作式銃火 ×2 機マーク、41VLS 垂直発射システム16セル ×1 機、シーラム近接防空ミサイル ×1 機17式 SSM 艦対艦ミサイル、4連装発射筒 ×2 機 324mm 3連装単魚雷発射艦 ×2 機を装備しているんだ。これだけの装備があれば、威嚇声越えから選手防衛声越えも十分可能であり、諸外国におけるイージス艦の役割を十分に果たすことができ、かつ総会業務など対戦業務にも十分対応できるスペックを有しているぜ。その他、対地雷戦システム、無人水中高層からの UUVH機、無人水上高層からの USV1 艇、 H60 軽総会ヘリコプター1機を搭載する予定があるものの、VLS と USV については後日装備とされており、今後2022年以降に搭載される予定とされているな。艦のコントロール関係を見てみると、C4ISR として戦術情報処理装置 OIQ1 が艦船運航システム、艦船維持管理システム、艦内外通信システム、指揮統制システム、各種武器システムなどを統括して運用可能となっており、そのうち戦術データリンクは NATO 北大西洋条約機構規格であるリンク22に対応しているよ。センサー類には、多機能型の OPY2 レーダーが装備され、その他にも OQ91 対機雷専用ソナーシステム、栄光ソナーとアクティブソナーの両機能を有する OQ925 水上艦用ソナーシステム VDSTASS が搭載されているんだ。その他、電子戦装置として従来の護衛艦と同じ NOLQ3E 電波探知妨害装置が搭載されており、これも諸外国の同型艦に引けを取らないスペックとなっているね。ここまでの装備があれば、同盟国海軍との共同軍事作戦も十分可能であり、アメリカやオーストラリアなどと結んでいる対中国連携クアッドにおける軍事面での連携も、さらに加速することが予想されるぜ。また最上型の艦隊はコンパクト化とともにステルス化も可能となっており、レーダー反射断面積 RCS の低減に配慮された設計がなされているようだな。艦隊や上部構造物には傾斜角が付けられ、ナックルラインが前甲板から艦尾まで続く構造になることで、よりステルス性を重視するデザインとなっているよ。また、これまで前上甲板にあった東洋病関連機器などは艦内に配置され、他の護衛艦の上甲板にあった通路など、最上型では廃止されているなど、既存艦の運用により得られた教訓を取り入れている部分が多数見受けられるね。その他、魚雷発射艦やミサイル発射装置など、敵のレーダー波を受けやすい構造物をすべて艦内に収納、さらに艦体にレーダー波を吸収するセラミック素材を多用することでステルス性をさらに向上させていることから、今後のステルス化改装を待たずども、すでにステルス護衛艦とも呼んでも差し支えないほどのスペックを有しているんだ。また、昨今の海上自衛隊における人員不足を受け、最上型では省人化が図られていて、その乗務員数は定員約90名うち女性自衛官10名となっており、同じ基準排水量である朝霧型が定員約220名であることから、その半分以下で護衛艦を運用できるというハイスペックな性能を有しているよ。これだけ性能アップを果たしているにもかかわらず、建造費は旭方の3分の2、1隻あたり450億円程度であり、省人化と省コスト化を実現する護衛艦として今後も建造が進められていくことになるだろうね。そして防衛省では、最上型の運用にはクルー制の導入を予定しているみたい。クルー制は、海上保安庁でもすでに導入している制度ですが、乗組員を個別の護衛艦に固定せずに、複数のグループに分けグループごと艦を乗り換えるシステムとなっていて、艦艇の検査修理以外で停泊している期間を短縮する新しい制度として注目されているよ。なお、最上型のクルー制においては、3隻の最上型護衛艦に対して4組のクルーを配置し、常に3組がいずれかの艦にて乗務に当たっている間、1組が休養するローテーションを想定しているんだって。クルー制の実現で、休暇取得に関してブラック状態であった隊員の勤務環境を改善できるものと期待されているんだ。なぜ海上自衛隊がクルー制を導入できずにいたのかな？それには理由があるみたいだよ。これまでの護衛艦では、同型艦であっても艦艇ごとに装備や計器類配置などに多少の違いがあり、個別の護衛艦ごとに習熟させた専属乗組員を配置せざるを得なかったんだ。だが、最上形では全ての同型艦が全く同じ性能と装備で量産される護衛艦となったため、
ブルー星でも運用可能と判断されたってわけだな。防衛省としては、護衛艦の稼働率を高めることで、防衛基地に導入する哨戒艦との連携を図り、兵備の警戒監視運用を強化することを目指しているぜ。これは、尖閣諸島などにイスラム中国交戦への対応で多忙を極めている海上保安庁の巡視艇へのサポートや、さらなる警告活動において護衛艦が直接乗り出すことを想定するなど、従来の護衛艦任務とは一線を画す運用を想定しているとされているんだよな。ちなみに野上型護衛艦はこれまでに3番艦までが浸水命名されていて、1番艦野上、2番艦熊野、3番艦野城と、日本国内の河川名が名付けられているぜ。これらの河川名はいずれも、帝国海軍においての従軍領艦野上熊野の城として使用された名でもあり、4番艦も含めて、今後建造が計画されている SSM にも河川の名称が与えられると予想されているな。海上自衛隊の艦艇の大半は、帝国海軍の艦船名のオマージュとも言えるけど、今後登場するヘリ空母が伊勢日向であったように、今後もオマージュの傾向は続いていくことだろうね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。またまた日本の技術力が世界を驚かせたみたいだよ。何々どうしたの？別に日本の技術力が優れていることなんて、今さら驚くことなんてないだろ。これまでも、中国や韓国に大きな差を見せつけてきたからな。そうそう、その度に各国メディアで取り上げられてきたよね。確かにそうだね。でも今回は直接、世界の軍事開発の常識を覆すものだから、中国や韓国だけじゃなく、世界各国が注目するような事案だから、改めて日本の技術力や開発力には驚くと思うんだよね。いくら日本の技術力や開発力が優れてたとしても、日本が軍事開発に使える費用は、他国に比べると、スズメの涙みたいなもんだぜ。そんな開発費で、諸外国を上回る開発ができるなんて考えたらすごいよな。でもさ、軍事開発なんて、結局どれだけ大きな費用をかけたかで決まるんじゃないの？そういう風に、思うのも無理はないよね。確かにこれまでは、軍事大国と言われてきた国が、莫大な費用を投じて開発をしてきた。でも、日本はただお金をかけるだけじゃなく、先人の知恵や、積み重ねたノウハウ、そして何より、諦めない精神で、少ない開発費という問題を乗り越えてきたんだよ。その精神だけは、お金だけじゃどうにもならない。他国では真似できない日本の最大の強みってことだな。いやあ今回はどんな日本のスピリッツで他国を驚かせたのか、見ていこうじゃないか。それじゃあ行ってみよう。さて、今回は南シナ海での米軍との自由潜航訓練を行っていた時のことなんだけど、当時の防衛大臣小野寺氏が、15年も前から南シナ海で訓練を行っていた護衛艦加賀の海底で潜水艦黒潮が、極秘任務を遂行していたことを発表したんだ。なぜ今頃発表したんだと思ってたんだけど、実は潜水艦黒潮は、旧型の潜水艦その前の旧型潜水艦でも、南シナ海で潜航しつつ、中国の潜水艦にも発見されることなく潜航し続けて任務を遂行していたんだ。このタイミングでの防衛大臣の発表は、おそらく中国に対する抑止力じゃないかと言われているんだ。でも、その任務では、そういう型潜水艦の、黒潮潜水艦とは別に海底にいたんじゃないか、って言われてるんだよ。そういう型潜水艦の方が潜水深度が深いと言われてるから極秘任務には向いてるだろうしな。とは言っても、潜水艦の潜水深度は極秘扱いだから、1000メートル潜れるという人もいれば、500メートルしか潜れないって話もあるし、はっきりはわかんないんだよな。そうだね。実際にその潜水深度は謎のままで未だに議論が繰り広げられてるからね。今までの色々な話をまとめると、800メートルくらいではないかと考えられているみたいだね。最新型の潜水艦OU、東遊などのリチウムイオン電池搭載艦ともなると、もっと深く潜れるのではないかと言われてるけど、潜水深度自体はあんまり変わらないんじゃないかと言われているんだ。ちょっと待って。ここでリチウムイオン電池搭載艦OU、そういうっていうのが出てきたけど、今までの潜水艦と何が違うの？リチウムイオン電池搭載艦というのは、現在世界各国で主流の原子力潜水艦の性能をもしのぐと言われているまさに最新鋭の潜水艦なんだ。なるほどね。それならリチウムイオン電池搭載艦が原子力潜水艦よりどこが優れているのか教えてよ。オッケー、これからリチウムイオン電池搭載艦の性能とやらを見ていこうぜ。日本にはこれまででも多くの潜水艦が開発、製造されてきたけど2018年に完成した OU の出現で、これまでの潜水艦の歴史が大きく変わったんだよね。まだまだ進水式を終えたばかりだから、
本当の活動はこれからって感じなんだけどね。王竜完成時は、日本の忍者と言われていて、海底を音もなく静かに進み隠密行動で任務を遂行するまさに海底の忍者だね。ちなみに、王竜の開発費は660億円だと言われているよ。へぇ、660億円ってすごいね。何言ってんだよ。660億円なんて中国の潜水艦開発費に比べたら半分にも満たないんだよ。逆に安くてびっくりするところだよ。確かに最新鋭の潜水艦の開発費が660億円っていうのは、安くて驚くところだよね。まあ金額のことはさておいて、この潜水艦王竜の出現には一体どんな意味があったのか考えてみよう。高性能な潜水艦というのは、自国よりも他国の脅威になるんだよね。日本の周辺国、中国、韓国、ロシア、などにとっては本当に目障りな存在で、いや、目障りというより不気味で怖い存在だよね。そりゃそうだ。日本の近づこうとしたら空か海の両方を突破しないといけないからな。海底に忍者のように存在を悟られない潜水艦がいると、自分たちは発見できないが、日本側からは発見されてすぐに防衛体制を整えられてしまうってことになるんだもんな。見えない敵、確かに脅威だね。自分たちからは見えない、しかし向こうからは見えている。どちらが強いかは一目瞭然だよね。ここで、王竜に関する中国メディアが書いた記事を紹介していくよ。なかなか気になることが書いてあるよ。中国の無料ニュースアプリでは、潜水艦王竜に関連した記事を掲載しました。リチウムイオン電池を搭載した日本の潜水艦にはメリットが多いのに、どうして中国では採用しないのかと啓発した。これまでの潜水艦は、鉛電池とスウェーデン製のスターリングエンジンを併用していたのですが、代わってリチウムイオン電池を搭載することにより、水中持続力などが格段にアップしたようです。日本は近年軍事拡張の傾向があり、未だにアメリカの制限を受け、しかも平和憲法のもとにありますが、軍備の面でも存在感を示しつつあります。と、このような記事でした。かなり日本の最新鋭潜水艦に脅威を感じているような内容だね。中国は、最近日本の海域で領海侵犯しまくって舐めた行動を取ってるから、これくらいビビらせるくらいでちょうどいいだろ。そうだ、そうだ、これにビビって日本に近づいてくるな。まあまあ、一応脅威には感じてるだろうから、その問題はこれから見守っていこうよ。でもね、一方でリチウムイオン電池搭載について批判的な意見もあるんだよね。リチウムイオン電池は充電のために浮上しなくても済むわけだから、潜水可能時間が長くなり、さらに音も静かで、敵に見つかりにくいという利点があるのに、中国ではなぜ採用しないんだと疑問視されてるんだよ。その意見に対して、中国メディアは、リチウムイオン電池は発火しやすいという致命的な欠陥があると説明してるんだよね。確かにリチウムイオン電池を使用しているスマートフォンやノートパソコンが発火したという事故はよく耳にするよな。海底で活動する潜水艦なら、火災が発生したら乗組員の命に関わる重大な事故になる可能性もある。発火の恐れがあるリチウムイオン電池は使用しないというのも、理解できるな。海底で発火して火災が起きるなんて考えただけでも恐ろしい。と入っても、潜水艦のリチウムイオン電池搭載に関しては様々な問題のせいで、長い間採用が見送られてきたんだよ。でも、発火や爆発のリスクについての安全性はずっと前から確認されてきたのも事実なんだよね。これは、リチウムイオン電池自体の問題ではなく、中国製のリチウムイオン電池に問題があるってことで、日本製のリチウムイオン電池は、安全性は確認されてるんだよね。そういうことだな。世界中の携帯電話や電気自動車に搭載されているリチウムイオン電池の大半が日本製だし、日本製のリチウムイオン電池が発火したり爆発したなんて聞いたことないもんな。安全性のあるリチウムイオン電池なら、潜水艦に搭載すれば、長期間の潜航も可能になるし、メンテナンスも容易になる。音も静かになれば隠密行動による任務遂行能力も上がる。言うことなしだな。本当にその通りで、潜水艦にとって敵に発見されないってことが最重要なことで、潜水艦の位置を確認する方法一つがソナーマンによる機体音の補足なんだけど、機体の音が静かであればあるほど、発見されにくくなるってことになるからね。でもなんで日本は発火や爆発の可能性があると言われていたリチウムイオン電池の搭載にこだわったのかな？それにはこういう解説があったんだよ。日本は原子力潜水艦を所有することができない。強まっていく中国の軍事力に対抗するためには、リチウムイオン電池というリスクを選択するしかなかった。
中国の原子力潜水艦は強力だが残念ながら艦数は不足している。その強力な原子力潜水艦に対抗するためにリチウムイオン電池搭載の潜水艦を作った。中国はリチウムイオン電池搭載の潜水艦を有に危機感を感じている。やはり日本の島国だから、海洋を守るということが最優先なんだろう。だから他国の大型原子力潜水艦に対抗するために、リチウムイオン電池のメリットを最大限に活かした潜水艦開発にこだわったってことだろうな。そして何より、日本だから完成することができたということだね。世界初のリチウムイオン電池搭載の潜水艦が世界中から注目されて、近隣諸国からは脅威に感じられる。おそらく他の近隣諸国が真似をして建造しようとしても、作れないだろうとも言われている。これこそが、日本が世界に誇る技術力なんだろうね。そりゃ、真似をする国も出てくるだろうな。特にお隣の国なんからな。無理に真似して海底で発火して爆発なんて目も当てられないからやめといた方がいいと思うけどな。やっぱり日本のものづくりってすごいんだね。技術もさることながら、一番世界に誇れるのはものづくりに対しての真摯な姿勢ってことだろうね。技術は盗めても、姿勢や考え方は真似できないってことだよね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。最近は YouTube にもいろんな芸能人の人が参入してきてるよね。確かにな、アイドルや俳優、歌手や格闘家、果てには政治家まで動画に登場する時代になってるからな。時代って感じだよね。要はまさに大YouTube時代。まさにその通りだね。自分の好きなことをしてお金を稼ぐって魅力的だもん。とはいえ、数が多すぎる上に芸能人まで参入してきているから、新人 YouTuber には辛いだろうぜ。VTuber って言う手もあるけど、あっちも飽和状態だからね。考えたんだけど、僕たちも VTuber って言えるのかな？お前みたいな勘のいいガキが嫌いだぜ。は珍しくアニメネタだね。いいね、もっとやろ。まあまあ、そろそろ本題に移ろうよ。今回は多国籍合同軍事演習タリスマンセイバー21を筆頭に行われている、各国の中国を想定した出来事を解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2021年9月に突如として、フランスからのシフラン級潜水艦を通常動力型へ変更しアタック級として調達する計画を破棄し、アメリカもしくはイギリスからの技術供与を得ての原子力潜水艦保有に舵を切ったオーストラリア。この動きは2021年の3月時点から大気攻撃能力を備えた潜水艦を急いで、入手したいと考えたオーストラリア側の打診から極秘に進められ、アメリカとイギリスの思惑とも合致して異例の急展開を見せたと言えるね。そうしたオーストラリア、アメリカ、イギリスの同声を目の当たりにすると、同年7月にオーストラリアで行われた複数国間の合同軍事演習タスマリンセイバー21にも、この3カ国の強固な意志を感じずにはいられないな。そうだね。今回のタスマリンセイバー21は海軍としては、オーストラリア海軍、アメリカ海軍、海上自衛隊に加えてオブザーブ参加としてカナダ海軍、韓国海軍らの艦艇も複数参加しており、上陸作戦の合同軍事演習を支援したとのことだよ。本演習のメインとも目される上陸部隊には、オーストラリア陸軍、アメリカ海兵隊、イギリス海兵隊、そして日本の陸上自衛隊からは水陸機動団が参加していて、島嶼部への上陸を行う水陸両用演習が敢行されているんだって。もともとタスマリンセイバー演習は前回まではオーストラリア、アメリカ、日本の3カ国が集え合同軍事演習であったんだが、海洋進出を強める中国に対する懸念からこれを牽制する意図で3カ国が増加したと考えられるぜ。YouTube 上に公開されている今回のタスマリンセイバー21の動画の映像には、オーストラリアの小型の上陸用船艇に乗り込んで行動する水陸機動団の隊員らの姿が記録されていて、島嶼部奪還を基とした内容だとわかるんだ。日本においては尖閣諸島や南西諸島方面へ中国軍が侵攻し、それらの島々を上陸占拠された場合にその奪還をすることを想定して、これに対処する部隊として陸上自衛隊内に水陸機動団が新設されたという経緯があるよ。現在の水陸機動団は長崎県の佐世保にある愛の浦駐屯地に配備され、合計2400名ほどの2個連隊規模の兵員で運用されているけど、将来的にはあと1個連隊を増強し、合計で3個連隊3000名の規模となる予定なんだって。水陸機動団は日本版のアメリカ海兵隊と形容されることが多いが、くしくも今回はその手本たるアメリカ海兵隊や、イギリス海兵隊、そしてオーストラリア陸軍との合同水陸両用演習を行ったことになるな。これらの中ではオーストラリア軍のみが陸軍の第一師団の兵員を参加させているが、
水陸両用作戦への対応は極めて専門性の高い領域と考えられるため、装備編成を含めて今後は専門部隊が整備されるのかもしれないぜ。今回のタスマリンセイバー21に参加した各国海軍の主要艦艇は、オーストラリア海軍がキャンベラ級強襲揚陸艦の1番艦キャンベラ、イギリスから譲渡された米型補助揚陸艦のチョールズなどを投入しているよ。キャンベラ級強襲揚陸艦ってどんなものなの？キャンベラ級強襲揚陸艦は、満載排水量約28,000トン、全長 230.8メートル、全幅32メートルの艦隊で、航空輸送能力は最大で12機の中型ヘリ、また海上輸送能力は戦車1両を揚陸可能な LCM-1E 型上陸用船艇4隻を収容するものとなっているよ。このキャンベラ級強襲揚陸艦は、1番艦キャンベラが2014年、2番艦アデレードが2015年に就役しており、2021年現在航空母艦は保有していない。オーストラリア海軍では最大規模の水上戦闘艦なんだ。このためアメリカのラスプ級やアメリカ級などの強襲揚陸艦と同様に、短距離離陸垂直機着陸が可能な第5世代戦闘機 F-35 ライトニング 2B 型の艦載機下が取り沙汰されることも多いが、現状オーストラリアには同機の導入予定はないと言われているぜ。ただし日本の護衛艦出雲や加賀が F-35 ライトニング 2B 型を運用可能な航空母艦へと改修工事を施していることや、その後にアメリカ海兵隊の同機とのクロスデッキ運用が想定されていることから、今後は変わる可能性もあるだろうな。オーストラリア軍自体が F-35 ライトニング 2B 型を導入しない場合でも、甲板への耐熱工事が可能で、その運用が可能となれば、アメリカ海兵隊の同期がキャンベラ級強襲揚陸艦への離発着を選択肢とするなど、作戦の幅も増えると思われるよ。オーストラリア軍自体が F-35 ライトニング 2B 型を導入しない場合でも、甲板への耐熱工事が可能で、その運用が可能となれば、アメリカ海兵隊の同期がキャンベラ級強襲揚陸艦への離発着を選択肢とするなど、作戦の幅も増えると思われるよ。キャンベラ級強襲揚陸艦のベースであるスペイン海軍の強襲揚陸艦フアンカルロス1世は、垂直短距離離着陸が可能な AV-8B ハリアー2を艦載機として運用しており、こちらは F-35 ライトニング 2B 型への対応も検討されているんだ。さて今回のタスマリンセイバー21に海上自衛隊が参加させた艦艇は、高波型汎用護衛艦の3番艦である巻波1隻のみであり、その艦載機たる SH-60 軽哨戒ヘリと洋上での合同軍事演習に従事しているよ。高波型汎用護衛艦巻波ってどんな護衛艦なの？高波型汎用護衛艦巻波は、基準排水量4650トン、満載排水量6300トン、全長151メートル、全幅 17.4 メートルの艦隊を持ち2004年に就役しているが、すでに後継の秋月型や旭型も就役している旧式艦ではあるんだ。巻波は今回の合同軍事演習では、水上戦闘における射撃訓練や、対潜水艦戦闘などを行ったとされていて、同艦は無論通常の汎用護衛艦であるため、陸上自衛隊の水陸機動団はオーストラリア海軍艦艇から演習に従事したのだろうね。引き換えアメリカ海軍がその規模に準じた艦艇群をタスマリンセイバー21に投入しており、アメリカ級強襲揚陸艦1番艦で佐世保を母港とするアメリカを筆頭に合計6隻もの艦艇を参加させているぜ。強襲揚陸艦アメリカ以下、サンアントニオ級ロック型輸送揚陸艦の2番艦ニューオーリンズ、ホイットニーアイランド級ロック型揚陸艦の2番艦ジャーマンタウン駆逐艦、補給艦がその内訳だな。サンアントニオ級ロック型輸送揚陸艦ニューオーリンズは、アメリカを含む2番艦までのアメリカ級強襲揚陸艦がウェルドックを廃止し、水上揚陸能力をなくしているため、この補艦を目的に同様に佐世保に同時配備されているよ。このように一度は今後大規模な敵前上陸作戦の可能性は低いと踏んで、アメリカ級強襲揚陸艦2番艦トリポリまではウェルドックを廃止し、揚陸は航空機中心に行うとしたアメリカだったが、中国の台頭にこれを元に戻すことにしたんだ。よってアメリカ級強襲揚陸艦3番艦ブーゲンビルかららウェルドックを再度完備することになり、この揚陸確保のために航空機用の艦内のスペースは削減せざるを得ず、従来の運用に回帰したと見ることができるな。ただこうしたアメリカ軍の強襲揚陸艦に見る方針変更は、近年の非正規軍に向けた非対称戦から、再び主として中国軍を対象とした正規軍同士の対称戦への回帰の意味しており、
軍全体の編成にも変化を及ぼすと見られるぜ。タスマリンセイバー21に先駆けて7月上旬に鹿児島県の奄美で実施された日米のオリエントシールド21や、さらに前の5月に鹿児島で行われた日米豪仏での4カ国での ARC21 合同軍事演習からも、そうした傾向は顕著に感じられるね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。突然だけど、みんなは P1 哨戒機って知ってるかい？そういう飛行機があるっていうのは聞いたことはあるけど、知ってる。世界上自衛隊が保有する偵察機のことだよ。まあ確かに偵察に優れてはいるけど、今現在の哨戒機はそれだけじゃないんだ。もともとは第二次世界大戦時に等式陸攻と呼ばれ、大日本帝国海軍の陸上攻撃機なんだけど、従来の戦闘機よりも爆弾や魚雷を大量に機体内部に格納できることにより攻撃性能がアップし、それだけじゃなく飛行性能までアップさせた当時としては画期的な戦闘機だったんだよね。そうそう、終戦間近で開発された飛行機だったから、原材料の不足で確か60機くらいしか作れなかったんだよな。60機って少ない。生産台数のことは仕方ないね。終戦間近は鉄不足で民家の鍋や包丁、お寺の鐘まで軍に回収されてた時代だからね。逆にあの状況で、60機生産できただけでもすごいことだと思うよ。じゃあ、その当時60機しか作れなかった等式陸攻が現代に復活したってこと？そういうことだな。B1 哨戒機が等式陸攻の進化版ってことだな。新しく進化を遂げた海上自衛隊が誇る P1 哨戒機を紹介していくよ。それじゃあ行ってみよう。じゃあ改めて P1 哨戒機の性能を紹介していくね。日本の海上自衛隊が運用する P1 哨戒機は、偵察任務に優れているのはもちろんなんだけど、攻撃面でも、空対空、空対地、潜水艦への攻撃までも視野に入れた万能な機体なんだ。それだけの攻撃面を備えているということは、装備もかなり特出しているんだよ。アメリカ製の高性能な対艦ミサイルや誘導弾を備えていて、海上にいる敵を攻撃するための魚雷も装備しているんだ。その魚雷も、深海や浅瀬など深さによって能力が異なるものを装備しているんだ。これだけでも、ただ偵察任務をこなすだけじゃないのがわかるな。全方位型の万能攻撃機ということになるな。でもさ、空から撃った魚雷でどうやって海中や海上の敵を攻撃するのさ？そうだね。普通は魚雷といえば海上から海中、海中から海上に攻撃するもんだと思うよね。魚雷が発射されると、海面にぶつかり円を描きながら潜っていくんだ。魚雷にはパッシブソナーとアクティブソナーが備えてあるから、その能力を駆使して、海中の標的を探すんだ。パッシブソナーは聞き耳を立てることで、海中の様々な音から敵の機体のスクリュー音を聞き分けて、敵の存在を察知する装備なんだ。アクティブソナーは自分が音を発することで敵艦に反射する音を聞き取って、敵艦の存在を察知する方法だね。要は敵艦の察知のやり方がアナログかデジタルかの違いみたいなものだよね。B1 哨戒機にはこのような装備が搭載されているから、日本の空と海、両方を守ってくれているんだね。なんとも頼もしいことだよね。そうだね。確かに頼もしい存在だよね。でも、B1 哨戒機はこれだけの性能を持ちながらも最近まであまり注目はされていなかったんだ。ある隣国との事件が発生したことで、皮肉にも注目を浴びることになったんだよね。隣国か、どうせあの国だよな。これはみんなすぐに察してしまうよね。当時はメディアでもかなり大騒ぎになった出来事だったからね。事件は2018年12月20日に起きたんだ。能登半島沖の日本海で、韓国海軍の駆逐艦が日本の自衛隊機に火器管制レーダーを照射したという事件なんだ。世界的にもかなり注目を集めた事件で、当時は大騒ぎになったから記憶にも残っているよね。結局、日韓双方の言い分が食い違って、何も解決することなく現在に至ってるんだ。確かその事件発生当時、映像も公開されてたよな。あの映像を見ると、韓国の言い分が、かなり苦し紛れの言い訳に聞こえなかったか。韓国の言い分はどういう言い分だったの？その時の韓国の主張は、日本の航空機が異常に低い高度で我々を威嚇してきたってことだったんだ。しかし日本は専守防衛を掲げてる国、こちらから威嚇するなんてありえないよね。この事件は、結局うやむやのまま、解決することなく放置されてる状態なんだ。今後のためにもきちんと解決するべき問題だと思うんだけどね。どんな決定的証拠を出したところで、あの国が非を認めて謝罪するなんて考えにくいけどな。確かにそうだね。
そして、この時に韓国の駆逐艦から火器管制レーダーの照射を受けたのが、P-1 哨戒機なんだ。P-1 哨戒機の実戦配備は、2013年3月から開始され、今まで使用してきたアメリカ製の P-3C オライオンは20カ国で運用されていた定番中の定番の航空機だったんだけど、20年にわたる運用により、老朽化が進み、その代替機として P-1 哨戒機が登場したというわけなんだ。ここで、P-1 哨戒機の詳しいデータを紹介していくね。乗員は11名、全長38メートル、全高12メートル、全幅35メートル、最大離陸重量78トン。エンジンは、日本企業の IHI 社製のターボファンエンジンを4機搭載しているんだ。この数値だけ見ると、先代の P-3C オライオンを少し大きくしたものとわかるんだけど、一番の変更点といえば、プロペラ仕様のターボプロップ型から、ジェットエンジンに変更されたということだね。このターボファンエンジンも国産エンジンだから、唐崎重工業で開発された機体と合わせると、純国産の航空機と言えるよな。紹介を続けるよ。P-1 哨戒機には、機体の前方下部に兵装を格納する格納庫があるんだ。この格納庫には、対戦攻撃用の兵装が格納されていて、主翼の下にも空対艦、空対空ミサイルを計8箇所搭載できるんだ。P-3C は計4発だったから、単純に倍の装備ってことだね。哨戒活動だけでなく、いざという時の攻撃力も強化されたということになよね。この P-1 哨戒機の開発費は3500億円と言われているんだ。これまで導入済みの1機あたりの価格は175億円と言われているから、F-35 ライトニング戦闘機の116億円と比べても高額な機体だということがわかるね。哨戒機の値段を安くしたいところではあるけど、日本国内の企業からの採用のみでは安価にするのはかなり厳しくなるよね。となると、武器を外国に販売して外資を稼ぎたいという手段もあるけど、武器輸出三原則の緩和が進んだとはいえ実際に P-3C 哨戒機の代替機として諸外国に話を持ちかけたんだけど、あまりいい反応は得られなかったみたいだね。純国産にこだわったあまりコストがかかりすぎてしまうのは仕方ないことかもしれないな。P-1 哨戒機をもっとたくさん配備するには、まだまだ課題が多そうだな。それなら、逆に国産にこだわらずにアメリカ製の哨戒機を購入することはできないの？確かにアメリカには P-3C オライオン哨戒機の後続機となる P-8 哨戒機というのがあるんだ。アメリカのボーイング社が開発したもので、航空会社だけあって P-8 哨戒機は、信頼性や安定感の高さで高評価されてるんだ。ボーイング社は戦闘機分野では、F-35 ライトニング戦闘機を開発したロッキード・マーティン社に遅れを取っているけれど、この P-8 に関しては西側諸国の標準になりそうなんだ。それにアメリカは国内で運用するものと同レベルの機体を他国に輸出することは許さないから、お金を払って購入したとしても、アメリカの P-8 哨戒機より性能がダウンした機体しか購入できないんだ。確かにそれなら高い金払ってまで性能がダウンしている哨戒機を運用していくのが考えものだよな。アメリカも意地悪だね。同盟国なんだから、そのままの性能の哨戒機を日本に輸出してくれてもいいじゃないか。そうだね。だからこそ国産の P-1 哨戒機を採用したことが、結果オーライとなるように日本の防衛産業には、低コストでテクノロジーやノウハウの蓄積を期待するしかないね。日本の技術力なら、そう遠くない未来に低コストでアメリカの性能にも負けない航空機を開発してくれるんじゃないかな。そうだな。防衛産業に関してはアメリカにまだまだ遅れは取っているかもしれないが、ものづくりという点に関しては、負けてないからな。諸外国も欲しがるような性能の航空機の開発を期待したいところだぜ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。最近バイクの値段がすごく高騰しているみたいだね。そうらしいな。10年前までは比較的手に入りやすかった車種が、中古でもなかなか手が出せない値段になっているって聞くぜ。多分、アニメの影響だよね。今すごく流行ってるし。人って組織社会ってこともあってからか、影響されやすい生き物だからな。少し前のアニメのキャラクターと同じ髪色にするスタイルが流行っていたしな。グラデーションってやつだよね。あのアニメに関しては爆発的な人気だったよね。きっとみんな頭の中で各々の呼吸を口ずさんでいたはずだよ。それはお前みたいな子供だけだよ。アニメが好きなのに大人も子供もないでしょ。すごい剣幕だな。まあそうだな。まあ何にせよ、他人のものがよく見えちゃうし、他人よりいいものが欲しいって思うのが人だよね。よくも悪くも人の性質だよな。他人よりいいものをと追求することで競争意識を生んで、あ
新たな発明をすることもあれば、妬みや嫉妬でそれらを殺してしまうこともある。哲学的だ。よくわかんないけど平和が一番だよね。うんうん。それじゃあ本題だけど、今回は中国海軍の055南昌旧駆逐艦についてと、中国への日本の対策について解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。近年の中国海軍といえば、航空母艦として中国での一番艦で練習艦とも言われる遼寧や、初の国産化を果たした山東などが台湾沖や南シナ海で演習を行うなどその活発さが目につくよね。ただしこの2021年にはこうした遼寧や山東が中国の沿岸部で活動を停止して長時間停泊したままの状態であったり、アメリカ海軍の駆逐艦に接近されたりとまだ本格的な戦力とは言いかねるようだよ。俺らはまだ本気じゃないぜって感じかな。まあそれでも中国はこれらに続くさらに大型で原子力推進、そして電離式カタパルト等を実装した本格的な航空母艦の建造を再開していると見られ、いずれは脅威度を増してくることは間違いないだろうな。うん、航空母艦を効率的に運用するには、アメリカ海軍のような空母打撃群の編成が必須であるし、防御力の脆弱な航空母艦を周囲で護衛する艦艇を多数配備することが避けられないと思うよ。アメリカ海軍では大型の原子力航空母艦1隻を、攻撃型原子力潜水艦1隻、タイコンデロガ級ミサイル巡洋艦1隻、アーレイバーク級ミサイル駆逐艦2隻とその他補給艦などで構成する体制を敷いているんだ。これらを含めて1ユニットの空母打撃群と総称しているが、11隻の大型原子力航空母艦を保有しているため最大で11ユニットもの数を運用しており、修理点検、訓練、休養のローテーションを維持しているとのことだよ。これだけ大掛かりな空母打撃群を保有するからこそ、アメリカ海軍が世界中にその戦力を投入することが可能であり、イギリスやフランス、ロシア等の他の航空母艦保有国を圧倒する展開力を持つんだよな。こんな国ともっとも密につながっているのが日本だと考えると誇らしいよね。最強の軍事力を持つアメリカとそれを支える最高の技術力を持つ日本。この二国が組んでいれば怖いものなしだね。そうだね。中国海軍としては一気にアメリカ並みに世界中に派遣できる空母打撃群を編成するには、同様に11隻以上の大型の航空母艦を用意する必要があるだろうけど、西太平洋に限定するならばもっと早まるだろうと予想されているよ。そうした中国海軍の拡張の中で、これらの空母打撃群の艦隊防空を担い得る規模の大型の水上戦闘艦が055型南昌旧駆逐艦であり、すでに2020年に就役を始めていて、今後大量建造されるだろうと囁かれているよ。2021年3月にはこの055型南昌旧駆逐艦を中核とした、水上戦闘艦のみで構成された艦隊が対馬海峡の公海上を通過して日本海方面へ北上したことが報じられ、自衛隊も監視活動を強めているようだね。055南昌旧駆逐艦って具体的にはどんな駆逐艦なの ?055 型南昌旧駆逐艦は、基準排水量1万、1000トン、満載排水量1万、3000トン、全長180メートル、全幅19メートルの艦隊に COGAG 方式の機関部で最大出力13万馬力、最大速力32ノット、航続距離5000海里とされているよ。ちなみに現行のアメリカ海軍のタイコンデロガ級巡洋艦が、基準排水量7242トン、満載排水量1万、10トン、全長 172.46 メートル、全幅 16.76 メートルで最大出力 8.6 万馬力、最大速力30ノット。このため055型南昌旧駆逐艦は、大きさ容積ともにタイコンデロガ級巡洋艦を上回っており、アメリカをはじめとする西側諸国ではミサイル巡洋艦とみなし、冷反型巡洋艦として認識されているよ。2021年現在、この055型南昌旧駆逐艦をしのぐ排水量の水上戦闘艦は、アメリカ海軍のズムボルト旧駆逐艦3隻とロシアのキーロフ級巡洋艦4隻しか存在しておらず、すでに両者とも建造は終了しているんだ。そこからすれば中国海軍の055型南昌旧駆逐艦が、事実上建造が継続されている中では世界最大の水上戦闘艦艇であり、すでに3隻が就役、5隻が建造中、追加で8隻が予定されているぜ。055型南昌旧駆逐艦はその大きさから兵装の多さも特徴で、四方には前級の052型駆逐艦同様に HPJ45 型 130mm 単装砲1機、
中核には GJB5862006型VLS を合計112セル装備していると見られているんだ。GJB5862006型VLS って?この GJB5862006型VLS は、アメリカ軍をはじめとする西側諸国標準の MK41VLS より1セルあたりの容積が約 1.6 倍とも言われており、艦首部分に64セル、艦中央に48セルが配置されているよ。GJB5862006型VLS には艦対空ミサイルとしては、射程距離約200キロの長距離用の HH99B や、同約30キロの中距離用の H96 を搭載して運用することができると言われているぜ。また艦隊艦艦隊地の両方に使用できる IJ18 も搭載可能であり、こちらは射程距離が約220キロから540キロまでと推定値にもばらつきがあるが、中長距離攻撃が可能であることは間違いないだろうな。055型南昇級駆逐艦はこうした兵装を運用するために、S および X バンドのアクティブフェイズドアレイレーダーを備え、これらに加えてステルス機探知用の UHF 隊に対応しているとの指摘もあるんだ。仮にこうしたステルス機探知能力の保有が事実だとすれば、日本が調達中の F-35A や、これに搭載する JMS ミサイルは海面近くの低空の場合200キロ未満の射程距離になる恐れもあり、HH99B で撃墜される恐れも生じるんだよね。そこでそうした事態を回避する方策として F-15A に改修を施し、最大射程900キロ以上の空対地ミサイル JASSMER をベースに、最大射程800キロといわれる空対艦ミサイルロラズムの取得を目指しているってのが現状だぜ。超長距離から一方的に迎撃する構えなんだね。まるで長距離部隊みたい。現状では空対艦ミサイルロラズムの射程距離を上回る艦対空ミサイルは存在しないため、敵の射程距離外からのアウトレンジ攻撃を可能とし、敵艦艇の接近を阻止しようとする方針だね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。見てくれて、ありがとう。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 ほんと中国って日本を舐めてるよね。こっちが実力行使できないのをいいことにさ。もう何度も挑発行為を受けているにもかかわらず、政府も遺憾だと声を上げるだけだもんな。日本が本気を出せば楽勝なのにさ、すごい技術力があるのに宝の持ち腐れだよね。技術力は生活を豊かにするために使われるべきだとは思うけど、生活を脅かすものに対しても使っていいと思うよね。今回は幾度となく日本に挑発行為を行う中国や、そんな中国が尖閣を狙う理由についても含めて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。まだ記憶に新しい2021年4月27日のこと。防衛省は、空母遼寧及び最新鋭の連配級ミサイル駆逐艦を含む中国海軍の6隻からなる艦隊が、宮古島の南 160km の海域を北上しているのを発見し追跡したと発表したよ。その際、沖縄本島と宮古島との間にある宮古海峡を太平洋側から東シナ海に向けて通過後、27日午前に空母遼寧から早期警戒ヘリコプター Z-18 1機が発艦したのを確認したということだったんだ。この Z-18 というヘリコプターが沖縄県の尖閣諸島の大正島の領空内から北東 50km の空域を飛行していたため、航空自衛隊那覇基地の F-15 戦闘機がすぐにスクランブル発進をかけたよ。しかし当時はヘリコプターの領空侵犯などはなかったとしているんだよな。そうそう。この遼寧艦隊は4月3日から4日にかけて宮古海峡を東シナ海から太平洋に向けて勝手に通過し、台湾周辺で訓練を行っていた艦隊であり、中国の空母が宮古海峡を通過するのはこれで7回目となっていたんだ。しかも過去の事例と同様、日本の領海を侵犯していたわけではなく、その後も自衛隊が艦隊の行動を追跡し続けているよ。その一方で、中国海警局の艦艇は4月27日に尖閣諸島の領海外からの接続水域を海警2202と海警1401の2隻が航行しており、遡って74日連続の確認報告を第11管区海上保安部が発表しているぜ。
中国は幾度となく尖閣諸島周辺に海警局艦船を派遣しては挑発行為を繰り返しており、独自で衛星写真に基づいた尖閣諸島への地形図を作成し、地名に中国名を付けて公表しているらしい。このことに対して加藤官房長官が記者会見で中国に対して遺憾の意を示していると抗議をしたぜ。本当に遺憾だよね。でも、中国にはいくら抗議したってあんまり意味ないと思うな。ああ、あいつらは聞く耳を持たないからな。困ったものだよね。そして、尖閣諸島の領有権を勝手に主張するためにウェブサイトデジタル博物館なるものを不当に開設し、日本語や英語、フランス語、アラビア語など7つの言語でアピールを強めているよ。まさにやりたい放題だね。あいつらは他国に主張できるだけの根拠なんてないだろう。みな、ここ数年の間で中国による尖閣諸島に対する執念は年々エスカレートしており、もはや尖閣諸島にいつ上陸してもおかしくないという緊迫感もあるが、政府や自民党はただ中国を刺激しないようにと遺憾の意を繰り返すのみで、本当に情けないとしか言いようがないよ。まあ日本は実力行使できるような国じゃないからな。国際的に中国の身勝手を訴えて世論を味方につけるしかやることはなさそうだ。残念だけどその通りだよね。その最中、4月21日にアメリカのボストンにおいて、元マサチューセッツ州知事であるマイケル・デュカキス氏が主催するボストングローバルフォーラムが開かれたよ。当時のオンライン国際会議において、柳井元駐米大使たちが、尖閣諸島の領有権における日本の正当性を強く主張したんだって。その会議には日米の有識者が合計30名ほど参加していて、その中で柳井氏は、日本は明治28年に尖閣諸島を領土に組み入れており、第二次大戦後のサンフランシスコ平和条約では日本の領土であることを前提にアメリカの統治下にあった沖縄に付属されて施政下にあったものを、昭和47年の沖縄返還の際に沖縄と共に日本に返還されたものであるという真っ当な意見をして日本に領有権があることを主張したんだ。また、同席していた金原内閣官房副長官補もこの国際会議で、中国は昭和46年に尖閣諸島の領有権を主張し始めるまでは日本の領有に全く異議を唱えていなかったことも訴えたよ。そんな中国が急に主張を始めたのは昭和44年に尖閣諸島周辺に石油埋蔵の可能性があると国連が示唆してからなんだ。昭和47年の日中国交正常化の際にも、昭和53年の日中平和友好交条約交渉においても尖閣諸島についての議論は全くなく、領有権問題を棚上げしての合意ではないとして公開外交記録をその証拠として挙げているよ。石油埋蔵が現実味を帯びてきてから領有権を主張するなんて身勝手すぎるよな。目的が見え見えすぎて笑っちゃうよ。そして、元在沖縄米海兵隊の政務外交次長であったロバート・エルドリッジ氏も、大正9年に中国が長崎駐留領事に送った感謝状の中で尖閣諸島について、日本帝国沖縄県八重山郡尖閣列島と表記して日本領土ということを認めていたんだ。日本に主権があることを中国は認めているにもかかわらず、後になって領有権を主張している行為は国際法違反に値するんだよね。尖閣諸島への領有争いに関して様々な角度から主張を訴えている中国に対抗するためには、グローバルな公的会議などを今後も開催し、国際社会にアピールする必要があるな。もっと中国や韓国を圧倒する国際ロビー活動を積極的に展開するべきだと思うぜ。4月16日に開催された日米首脳会談での菅首相とバイデン大統領の共同声明では、国際ルールを無視する中国の行動についての懸念を表明するとともに、中国による東シナ海における一方的な現状変更への試みに反対し、南シナ海における不法な海洋権益の主張と活動に反対すると両国で結託したよ。当時の日米共同声明において尖閣諸島問題で日米安全保障条約の第5条が適用されることが確認され、もし尖閣諸島に中国軍が侵攻したとしても米軍の支援を受けられるということを明確にしたという大きな収穫となったね。別に中国が尖閣諸島を占有する欲望がなくなったわけではなく、日中の間に米軍が介入する可能性が高まったことで、かえって侵攻の時期が早まったとも考えられるんだよな。現在、日本政府は、中国を刺激してしまうという理由から尖閣諸島への日本国民の上陸を禁じているよ。先の日米共同声明において尖閣諸島に対する日本の姿勢を損なおうとするいかなる一方的な行動にも反対する、と明記されているのにもかかわらず、
中国軍が上陸を果たしても安保が発動されない可能性もあるんだって。中国海軍が大艦隊を編成して尖閣諸島の領海を犯せば防衛省も動けるが、民間の漁船を偽装した武装民兵が漁や遭難を装って上陸した場合は、明らかに漁船でないと分かっていても海上保安庁が対応しなければならないんだよね。巡視船には機関砲も装備し、隊員も銃を携行しているとはいえ、軍隊並みの装備と訓練を受けている武装民兵を排除するのは困難と思われているぜ。そうだね。海上保安庁側が対応できなくなって初めて自衛隊の出動となるわけだけど、弱腰の日本政府では防衛出動どころか海上警備行動すら出せるかどうかも疑問なんだよね。どうせ国会での無駄な議論で時間を消費することになり、その間に中国は尖閣諸島への基地化を着々と進めるというのも想像できるな。これまでと同様、日本政府が中国にいらぬ配慮を続けるのならば、尖閣諸島を失うばかりでなく、台湾中華民国まで消滅してしまい、その結果として米国の信頼を失うことになるかもしれないね。もうさ、そろそろ余計して中国に制裁を与えてもいいんじゃない？やっちゃおうよ。そう簡単に行くならいいんだけどな、中国もそれを分かった上で、日本にちょっかいをかけているんだよ。日本は舐められているってことだね。残念ながらそういうことになるね。何はともあれ、今後とも中国の動向には目を光らせておく必要があるね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。2021年7月現在、世界中でロッキード・マーチン社製の第5世代戦闘機、F-35 ライトニング2がアメリカの同盟国や友好国を中心に調達が進められていて、その市場をすでに独占していると言っても過言ではない状態だよ。比較的平和な時代とはいえ、ロッキードさら大儲けだな。軍事力の増強は平和な時代でも需要があるってことだね。むしろ平和な時代だからこそ、今のうちに軍備増強をするんだろうな。どれほど平和な時代が訪れても、兵器がこの世からなくなることはないんだよね。平和は戦争の形態が変化したものでしかないからね。哲学的な意見だな。ちなみにそれは何のアニメのセリフなんだ？これは僕の個人的な意見だよ。何でもかんでもアニメに結びつけるのやめてもらっていいですか？まさかお前からそんなセリフを言われるとはな。さてさて、そろそろ本題に入ろうよ。今回は冒頭の通り、F-35 ライトニング2についてだよ。それじゃあ行ってみよう。F-35 ライトニング2の製造数は、2020年までに全世界合計で5000機を超えることができると、ロッキード・マーチン社の一人勝ち状態がたびたびトピックに上がるほどだったんだよね。日本の航空自衛隊での F-35 ライトニング2の通常滑走路仕様の A 型を102機、短距離離陸垂直着陸が可能な B 型の42機、合計147機の調達を進められており、世界でも有数の保有国の仲間入りを果たしたぜ。これに並行して日本では F-35 ライトニング2専用施設の設置も実現化されており、愛知県にある三菱重工業の小牧南工場がアジア唯一の FACO と呼ばれる同期の最終組み立てを担う認可を2015年末に取得しているんだよな。FACO が設置されたことにより航空自衛隊の F-35 ライトニング2は最終組み立てを日本国内で行えることになり、アメリカから完成品の輸入という位置づけからさらに、一歩踏み込んだ対応を行えるものとして多数のメディアから注目を集めているよ。さらに三菱重工業の小牧南工場は、この FACO にとどまらず MRO&U と呼ばれるアジア太平洋地域の国際整備拠点としての認可も取得し兼備することとなり、これによって今後必須となる F-35 ライトニング2の重整備を自国内で可能にする体制が万全となっているんだ。F-35 ライトニング2戦闘機は、ベースとなるソフトウェアの更新をしなければ、能力をアップデートさせることができないようになっているため、結局のところ米国思想に基づいたものなんだよね。この戦闘機を持っている限りアメリカの友好国であり犬でもあり、裏切ってしまったらプログラミングをいじられる可能性だってあるということだね。うがった見方をすればそうなるな。当然 F-35 ライトニング2の FACO や MRO&U は軍事機密の巣窟となっている動機を詳細にわたって取り扱うことから、その設置場所や数は極めて制限されており、厳格なアメリカ側の言うことを聞いてくれて認可を得た国のみが持つことができるんだ。日本という国がそれだけアメリカに信頼されているってことにもなるよね。悪く言えばさっき言ったように言いなりとも取れるがな。
具体的には FACO は本国アメリカとヨーロッパにはイタリア、そしてアジアとして日本という世界でも3カ所しか現在までのところ認可されておらず、近隣の周辺国もこれら3カ所の工場を得て F35 ライトニング2を調達しなければならないという規定ができたよ。また MRO&U に関してもこれらアメリカ、イタリア、日本にオーストラリアを加えた世界で4カ所のみとなっており、今後も随時発生してくる F35 ライトニング2のアップデートをこれらのいずれかで受けることが必須となっているんだ。これらの FACO や MRO&U の工場が今後も増設されるかどうかは未だ不明だが、2020年の新型コロナウイルスの流行以降は軍事予算を転用する国も増えたため、F35 ライトニング2自体の調達数が減少傾向に転じているという現状だね。そういった経緯から現時点での新拠点工場への増設の可能性は極めて低いと見るのが一般的な解釈だが、そうした流れに政治的な意味合いから逆行する姿勢を明らかにしている国も存在しているぜ。大体想像できるけど、それってどこの国なの？想像通り、それがお隣の韓国であり、同国は2021年3月時点で F35 ライトニング2の A 型を40機、B 型を20機の最大で60機の調達計画が挙げているけど、最短距離にある日本の MRO&U 工場の利用を拒否する姿勢なんだ。一見友好国のように見える韓国が日本の MRO&U 工場利用に難色を示している理由は、まず同国が先般企業と断罪する三菱重工業が運営していることに付け加えて、自国の最新鋭戦闘機を仮想敵国視する国に預けられるわけがないと判断したからだろうね。あの国は日本に対して変なプライドがあるからね。当の韓国政府としては、国内でも反対世論の声が大きい現状を無視して、日本の MRO&U 工場利用を推進するという決断はできず、従来から費用がかさんでしまうオーストラリアでの実施置きとして話を進めていたと見られているよ。2020年7月に NHK が日本の MRO&U 工場での F35 ライトニング2の重整備の対象とされるのは、航空自衛及び在日在韓米軍そして韓国空軍の同期だと報じたことに、即座に韓国が異論を唱えてきたことで明らかになったんだ。しかし韓国も国内世論への影響を考慮したゆえの判断であり、軍事的合理性を著しく欠いているのら理解していても日本の MRO&U 工場にだけは、自国の F35 ライトニング2を持ち込むことができないという意思表示なんだよな。ちなみに韓国が想定するオーストラリアに戦闘機を持っていった場合、ウィリアムズタウンにある MRO&U 工場までは約 8500km もの距離があり、航続距離の短い F35 ライトニング2が到達するのに3日もかかると見積もられるぜ。非合理的がすぎるよね。まあ日本に持ち込まれて、いろいろ難癖つけられるよりいいけどさ。単純計算で往復には最低でも6日以上の日数が必要となってしまい、軍事的な効率の観点から見てもかなり現実性も低いし、自国の軍事力を一時的にもダウンさせてしまう計画だということが素人目にも明らかな状況となってしまっているよね。このような現状から韓国が自らの費用で自国の F35 ライトニング2のみの整備拠点の建設をするという、わがままなことを言っているらしいよ。これも非合理的だよな。もし仮に自国に整備拠点を設置したとしても、利用するのら韓国くらいだよ。なんたってすぐそばには我らが日本の整備拠点があるんだからね。こっちの方が安心安全、丁寧な仕事をすることは目に見えているもん。こうなった場合、オーストラリアに設置されている MRO&U 工場と同様の仕様で建設すれば、2050年前後までに必要となる金額は約750億円以上になるとも試算されているとも伝えられるのだが、韓国はその条件を飲むことができるのかな？初期費用や付帯費用がかさんでしまうため F35 ライトニング21機あたりの単価を算出することは困難だが、日本の場合でも約120億円前後かかっており、これで算出すると6機分相当の値段がかかることになるんだ。この金額を高額と見るか妥当と見るかは、最終的には韓国政府が判断を下すしかないが、個人的には北朝鮮や中国に地理的政治的に近い韓国に、そうした選択肢を与えることには疑問しか湧いてこないんだよね。この韓国のラガママをアメリカがどのように汲み取って合意するのか、断固として許さないのか、行く末が楽しみだよな。お金を積まれたからといって許してしまうアメリカであれば、それはそれで世界的に非難を浴びることになるだろうし、許さなければ韓国の嫌がらせが増えることになるだろうな。一番良いのは韓国がオーストラリアまで往復してお金を落としていって自分の首を絞めて、首が回らなくなって仕方なく日本に依頼するというストーリーになることかな。まあでもさっき言っていたように、難癖や言いがかりをつけられるくらいならお断りだよ。
それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ねえねえ、最近はあんまり潜水艦の情報が入ってこないけど、新しい情報はないの？なんだよいきなりどうした。確かに戦闘機や護衛艦、空母なんかの話は入ってくるけど日本の潜水艦事情は聞かねえな。今現在、収益中なのは、操縦型潜水艦だよ。新型の開発改良なんかの情報はないのかよ。はいはい、ございますよ。確かに現在収益中なのは、操縦型潜水艦だよね。これはよく聞く潜水艦だね。当然軍事開発は、どんどん進化していってるから、日本だって新型の開発は進んでるよ。操縦に続く潜水艦は、3000トン級の潜水艦らしいよ。情報では、今現在稼働中の潜水艦の次の次までの製造まで取り掛かっているらしいね。そうなのか。そんなに進んでたんだな。知らなかったぜ。まあ軍事開発はトップシークレットだから、一般の自分たちに情報が入るのは、かなり進んでからになるからね。知らなくても仕方ないよ。操縦型潜水艦は聞いたことあったけど、その次の次まで進んでいたとはね。本当に軍事開発というのは、進化が早いよね。そりゃそうさ。各国が競争してるようなもんだからな。開発をどんどん進めないと、自分の国だけすぐに置いていかれるからな。他国より一歩でも先を行ってやろうと各国必死さ。その通りだね。軍事開発は、日々目まぐるしい進化を遂げている。少しでも他国より遅れを取れば、あっという間に置いていかれてしまうからね。多額の資金や、膨大な時間を使って各国しのぎを削ってるんだ。ところで、その操縦型の次世代型どんな進化をしてるのかな？そうだ、肝心なことを聞いてなかったぜ。よろしく頼む。それじゃあ行ってみよう。2019年6月に幕張でマスト2019というイベントが開催されたんだ。このイベントは、防衛装備や技術、海洋や航空安全に関するシンポジウムなどが行われたんだよね。このイベントで、新型潜水艦のイメージ図を三菱重工業が発表した。このイメージ図は日本だけじゃなく世界の関係者たちの注目を集めたんだ。おお、やっぱり三菱重工業だよな。さすがだぜ。うん、そうだね。三菱重工業の開発力と技術力は世界でもトップクラス。いや技術力だけで言うならナンバーワンかもしれないね。この三菱が発表した潜水艦のイメージ図に書かれていた新型潜水艦の正体について大きく3つの説が流れたんだ。そうか、まだイメージ図の段階では新型潜水艦の正体はみんなつかめていないんだね。そう、だから各国の関係者の間ではいろいろな憶測が飛び交ったんだよね。まず今日本が開発中の操縦型潜水艦の時間3000トン級だという説、次に3000トン級の改良型潜水艦という説、そして今回の主役である3000トン級の次の艦という説が主な関係者たちの予想だね。なんかよくわかんないね。確かに少しわかりにくいよね。じゃあそのあたりを説明するね。まず3000トン級潜水艦は、現行の最新型操縦型をベースにしているから、詳しい人が見れば違いはわかりやすいんだよね。だから、今回発表された潜水艦のイメージ図は、その次に開発されるさらに新しい型式の潜水艦じゃないかと言われてるんだ。でも、このイメージ図の潜水艦の性能などに関しては、確定している情報などは入ってきてないんだよね。ただ今までの、操縦型と比べてみると艦体自体のフォルムが違っていて、流線形を取り入れたようなフォルムになっている。それでも、やはりまだイメージ段階だから、どこまで現実に即したものなのかは、わからないんだよね。ってことは、三菱重工業が発表したのは、あくまでもイメージの段階だから、今後開発を進めていくうちに、発展していく可能性もあるってことだな。それじゃあ、まだ今の段階では艦隊のイメージしかできてないってことなんだね。性能などに関しては全くわからない状態なんだね。そうだね。でも専門家や関係者の予想は発表されてるよ。それを見ていこう。謎に包まれた次世代潜水艦だけど、現在のエンジン機関ディーゼルとリチウムイオン電池の併用はそのまま使用するだろうとされていて、このエンジン機関の始まりは操縦型11番艦からが始まりだったんだ。リチウムイオン電池は電力容量が飛躍的にアップできたので、それ以前に使用していたスターリングエンジンや非待機依存推進機関を廃止した。そうなると、操縦型潜水艦の操縦と応用の2隻。後継艦の3000トン級潜水艦3隻はリチウムイオン電池を併用したエンジンになりそうなんだ。この5隻でディーゼル機関方式とリチウムイオン電池のエンジンノウハウを積み重ねてきたから、次世代潜水艦はより進化したエンジンになるだろうと予測されているよ。でもよ、
今世界で主流になっているのは原子力潜水艦だよな。この無限に動力を供給できる原子力の方が長い期間深海に潜って任務をこなす潜水艦としては理にかなってると思うんだがな。うん、確かにそうだよね。軍事大国と言われてる国の潜水艦はほとんど原子力潜水艦だからね。でも日本人ならほとんどの人が知ってると思うけど、日本は核兵器を持たない、作らない、持ち込ませないの非核三原則があるから、現時点での原子力エネルギーを軍事目的に利用することは政治的にも世論的にもなかなか難しいことなんだよね。そうだよね。原子力発電所でさえ今現在でも一部の反対派がいるもんね。軍事目的となるとさらに反発は大きくなるだろうからね。でもね、この状況が変わるかもしれないという情報が入ったんだ。アメリカの軍事産業の一翼を担うロッキード・マーティン社が小型核融合炉の実用化に向けての開発を進めているということなんだ。この小型核融合炉は原子力潜水艦で使用されている原子炉とは全くの別物らしく、厳密な定義からすれば原子力エネルギーではないのではないか、ということなんだけど、これも果たして実態はどうなのかな？原子力エネルギーじゃないなら、日本の潜水艦にも搭載できる可能性はあるかもしれないな。確かに、搭載できる可能性はあるかもしれない。でもそれが必ずしも潜水艦の性能アップにはつながるわけではないと思うんだ。日本の潜水艦欧勇と東勇は今現在でも静粛性は世界と比べてもトップクラスなんだ。音で敵の位置を察知する海中での任務において静粛性が高いということは、これだけでも他国からすれば脅威になる。敵のソナーに探知されず、自国に近づく敵艦を追尾するような防衛面でも、より広範囲での積極的行動も可能だからね。新しい小型核融合炉を搭載できたとしても、この利点が損なわれるようでは話にならないからね。なるほどな。日本が専守防衛の国だから積極的に他国に出向いて作戦行動を取るわけじゃないから、長期間海中で行動できる原子力よりも、現在のリチウムイオン電池搭載艦の方が自国の領海を守るという点では、合っているのかもしれないな。そうだね。日本の周りには海からも空からも、ちょっかい出してくるうざい国があるもんね。まずは中国だね。ここ最近この国は軍事拡張にかなり力を入れているからね。今の感じで軍事用の艦艇を増やしていくなら自衛のためにも日本の潜水艦の能力向上は大事だね。日本としては、艦艇の数を増やして大きなコストをかけるより、性能の向上を図りたいところだよね。そうだな、軍事費はかならないからな。資金力よりも技術力で勝負だな。もう一つ忘れてはならないのはお隣韓国だね。韓国は現在、原子力潜水艦の建造にかなり力を入れている。現在就任中のバッチさんと呼ばれる潜水艦も原子力推進型に改良すると言われている。なんで韓国はそこまで原子力潜水艦の建造に力を入れてるのかな？そりゃあやっぱり陸続きのお隣にクレイジーな国が存在してるからな。これは間違いなく世界屈指のクレイジー国家だね。同じ民族同士なんだけど、この両国はいつ有事が起きてもおかしくない状況が続いてるからね。文大統領時代は割合良好な関係は築けていたんだけど、今年に入ってからは、北朝鮮が南北共同連絡所を爆破するという、イカれた行動に出たんだよね。世界中がびっくりした事件だよね。そんなイカれた国を相手にするんだから、潜水艦は必要だと思うんだけど、実際は北朝鮮を攻撃するのにわざわざ潜水艦を使う必要はないと思わない？そうだよね。韓国と北朝鮮は陸続きだから38度線を越えて攻めた方が効率いいもんね。そういうことか。なんとなく分かってきたぜ。結局、韓国がなぜ潜水艦建造に力を入れてるかっていうと、日本ってことだよな。うん、その通りだね。日本と韓国はことあるごとに揉めてるからね。揉めてるというよりあちらが政治的目的で難癖をつけてきてるだけなんだけどね。自国で何か問題が起きれば日本を叩いとけばいい、というノリみたいなもんだよ。その日本に少しでも脅威を与えて優位に立っておきたいというのが、本当の狙いなんだよね。そうだな。こっちは相手にしてないが、韓国が日本をライバルと思ってるみたいだしな。要は軍備を強化して日本から常にマウントを取っておきたいってことなんだね。まあそういうことだね。話が逸れてしまったけど、日本には海を隔てたすぐ近くにこれだけの問題があるんだ。だから、新型の潜水艦を開発、建造し、常に隣国に対して牽制していかないといけないってことなのさ。次の新型の潜水艦は、また世界を驚かせるような潜水艦になると思うよ。技術力ならまだまだ、世界でもトップクラスだからね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。
アメリカがバイデン政権に代わっても中国とのテレテレムードが続いてるみたいだな。同じ軍事大国同士、お互い牽制し合ってる感じだよね。そうだな。両国とも世界のトップに立ちたい国同士だから一歩も譲れないんだろうな。軍事大国同士がピリピリムードなのは少し心配だよね。ここ最近は中国がかなり力をつけてきてるからアメリカとしては、トップの座を奪われないように必死だね。中国はまずアジア各国の実権を握ろうと海や空にやりたい放題だよね。日本だけじゃなく、台湾やインドネシアなども、ずっとちょっかい出されてるからね。でっかい国なのにやることら、ちまちまと鬱陶しい国だぜ。ほんとだよ。相変わらず日本の領海にも毎日のように侵入してきてるもんね。頻繁に侵入しすぎるから、マスコミもあまり報道もしなくなったよね。うん。そうだね。でもそれが一番危ないんだよね。みんなが慣れてきてるんだよね。他国の領海を犯すということは本当なら大変なことなんだよ。違う国なら、有無を言わさず攻撃して撃沈なんてこともあるくらいのことだからね。日本が中国の行動に慣れていって、領海を少しずつ奪われて、気づいた時には中国領なんてことにもなりかねないからね。どんなに面倒でも声を上げ続けなきゃならないんだ。海保や海事の方々は毎日24時間それと戦っているんだからさ。本当に頭が下がるよ。そうだな。しつこく領海を犯してくるのらそれが狙いだと言ってる専門家もいるくらいな。海事や海保の方々には感謝しかないぜ。みんなもこのことら、少しでもいいから頭に入れておこうな。うん。本当にいつもご苦労様です。それじゃあ本題に入ろうと思うんだけど。2021年6月アメリカ海軍の第7艦隊に所属し横須賀を母港とする原子力航空母艦ロナルド・レーガンは他の艦艇を伴って軍事演習を行ったんだ。この軍事演習でロナルド・レーガンを中心とした空母打撃群は巡洋艦21番艦のシャイローや駆逐艦47番艦ハルゼイといったアメリカ海軍を代表する艦隊が勢揃いしたんだ。ロナルド・レーガンの空母打撃群は搭載する航空機を含む総合的な演習を行ったとされ、アメリカ第7艦隊によれば定期的に計画された演習であることを強調したんだ。これは、先進7カ国によるイギリスで行われた G7 サミットで中国を名指しで批判する声明を出されたことに対して強い反発を行っている中国に向けてアメリカの方針を改めて示したものではないかと言われているんだ。そりゃあ、中国はピチピチ来てるだろうな。あの国は自分たちのやってることは棚に上げて、他国にやられるとすごい反応するもんね。中国にとっては、領有権を主張する南シナ海でアメリカの空母打撃群が軍事演習を行ったことは、かなりの圧力になったんだと思うよ。近年、軍事力でアメリカが一目置くほどの戦力を増強してきた中国に、アメリカの軍事力の象徴の空母打撃群が自由に南シナ海に出入りできることを示したことで抑止力は大きくなったよね。そうだな。日本も含めてアジアの周辺国では中国が持つ軍事力には到底かならないからな。アメリカの抑止力がなければ、どうなってたかと思うとゾッとするね。NATO 会談でも中国を警戒するアメリカの主張に加盟各国は同調はしてるから、アメリカだけが抑止力になっているとは言えないけどね。でもね、すべての加盟国がアメリカの主導する対中包囲網に同調してるとは言い切れないんだよね。特にフランスのマクロン大統領は全面的に対中国包囲網に加担することには難色を示していて、日本が思うほどにヨーロッパ諸国が対中に対して団結しているとは言えないんだ。ヨーロッパ諸国はすべて中国に対しては警戒していると思ったけどそうじゃないんだね。国によっていろいろあるからな。中国とら仲良くしておいた方が自国にとって得だと考える国もあるだろうな。実はヨーロッパ諸国だけじゃなくアジアでも、フィリピンやインドネシア政府は微妙なんだよ。自国内的には対中批判はしているんだけど、なんとも政府の態度ははっきりしないんだよね。確かに近隣の大国だからな。軍事力でもかならないと考えればアジアでも中国とら友好でありたいとら考えるよな。そうした意味では本当に中国に対峙しているのは台湾だけなんじゃないかな。台湾にしてみれば日本以上にアメリカの後ろ盾なしでは、中国の圧力に対抗できないだろうから非常にきつい立場だろうね。そして台湾や日本にとって気がかりなのは、バイデン政権がアフガニスタンからのアメリカ軍撤収に向け、ロナルド・レーガンを中東に派遣する方針を打ち出したんだ。現在、中東アフガニスタンにはアメリカ軍部隊約4000人が駐在してると見られてるんだけど、今年の9月までに全撤収と言われていて、そこにロナルド・レーガンを投入する案が浮上しているんだ。おいおい、一
時的に南シナ海から抑止力がいなくなるってことか。大丈夫かよ。今の現状では中東地域にはドワイト・D・アイゼンハワーの空母打撃群が展開してるんだけど、本国での修理が必要となっていて帰還する予定になっているんだよね。ロナルド・レーガンの空母打撃群が南シナ海から一時撤退することはまだ確定ではないけれど、アメリカの政策から考えると中東地域に向かう可能性は高いと思うんだ。そうなった場合、他の空母打撃群がアジア方面に派遣される可能性もあると思うんだけど、まだ今の時点では、明言されてなくて一時空母打撃群が不在になることも考えられるよね。せっかくロナルド・レーガンが抑止力になってたのに、一時期でも不在になったらここぞとばかりに、中国が圧を強めてきそうだよね。そうだね。アメリカ海軍は全部で11隻の大型原子力航空母艦を保有しているんだけど、修理、メンテナンス、訓練、実戦配備のローテーションで動いているから実際の稼働は最大で4隻程度なんだ。そうなると、南シナ海に新しい空母を送り込むのは難しいかもしれないね。一つの案としては、佐世保に存在する、強襲揚陸艦アメリカを軽空母的に運用するのではないかと言われてるんだ。でもよ、原子力大型航空母艦と軽空母では戦力には大きな差があるよな。なんかだいぶ弱そう。確かに、強襲揚陸艦アメリカでは艦載機となる F-35 戦闘機が20機前後しか搭載できないから、ロナルド・レーガンとの攻撃力には大きな差があるよね。ちょうどイギリスから出航したクイーン・エリザベスの空母打撃群がアジア、太平洋地域に向けて航行してきているんだけど、各地で各国との軍事演習の予定が組まれていて、すぐに到着するのも難しいよね。やっぱり、アメリカに頼ってる部分が大きいからこういうことが起きた時に厳しくなるよな。日本が他の周辺諸国と連携をとって、対中国の牽制をしていかないといけないな。フィリピンやインドネシアなんかも連携してくれればいいんだけど、今の段階でははっきりしてないんだよね。日本だけじゃなく他の周辺諸国も危機感は感じているはずだよ。領海侵犯をされるということは国土を荒らされたのと何も変わらないからね。あとは日本政府の周辺諸国とのが外交次第ということになるだろうね。もちろん戦争なんてことになったら絶対にいけないけど、このまま中国の G 行為を見逃せない。日本政府には毅然とした態度をとってもらいたいよね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。いつも見てくれて。ありがとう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 。アクション。鼻水が。今年はコロナももちろんだが、インフルエンザも警戒しなきゃいけないからな。気をつく感染なんて笑えない話だぜ。コロナワクチンだけじゃなくて、インフルエンザのワクチンを接種することも、考えておいた方が良さそうだね。手洗いうがい、マスク着用を徹底して、健康に過ごさなきゃね。視聴者の方々にも気をつけてもらいたいものだな。コロナやインフルエンザに負けず、健康に学校や仕事を頑張ってほしいもんね。さて、今回は第5世代戦闘機の中では最多の採用調達が見込まれている、ロッキード・マーチン社製の F-35 ライトニング2について解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2021年6月、トルコの TAI トルコ航空宇宙産業が今から2年後の2023年3月に開発中である、第5世代戦闘機 TFX の試作機を公開すると発表して、一部から6機目の同世代戦闘機の誕生かと話題を集めているよ。いわゆる第5世代戦闘機はアメリカのロッキード・マーチン社が手掛ける F-22 ラプターや F-35 ライトニング2、そしてロシアのスホイ57、中国の J-20 と J-31 輸出名 FC-31 の5機種のみだったためだね。新たな第5世代戦闘機の誕生に注目が集まっているってことだね。無論トルコ航空宇宙産業はこれまでステルス性能を備えた戦闘機を製造した経験もなく、導入が予定されていた F-35 ライトニング 2A 型をロシアからの S-400 地対空ミサイルの調達で停止されてしまっているんだ。トルコは F-35 ライトニング2の国際開発プログラム参加国の1国であり、その開発費の拠出金額によって決定されるランクは最下位の3ランク目だったが、
その権利として S35 ライトニング2の部品製造の一部を担っているぜ。トルコ議会は S35 ライトニング 2A 型を100機調達予定であったが、アメリカが撤回を求めたロシアからの S400 地対空ミサイルの調達を強行したため凍結されるの。この技術を TSX に生かすとしたたかなようだな。自国の利益のためにしたたかになるのはいいことだと思うな。もちろん、それによって他国を直接的に脅かしちゃうのはいただけないけど。それに加え F35 ライトニング2の開発は第一ランクで、その製造に深く関わると同時に、次の第6世代戦闘機テンペスト計画を主導するイギリスの BAE システムズ社がトルコの TFX にも協力をしているみたい。おお、心強いサポーターも味方につけているんだね。そうした状況を考慮するとあながちトルコの TFX も眉唾ではないようにも思われるんだけど、2020年前後にロシアのスホイ57が約13機、中国の J20 が約50機、J31 が2機程度と思われている生産数を見ても難易度は高いね。戦闘機製造は最先端の技術が必要不可欠だろうからね。そうした状況下でトルコに F35 ライトニング 2A 型の調達凍結を行ったアメリカの意に反して、同期では最大のパートナー企業とも言える BAE システムズ社とイギリスが協力している点も日本から見れば違和感もあるんだ。こんなご時世だし、イギリスも自国の利益を考えて動かなきゃいけないもんね。アメリカとの関係を保ちつつ、うまく立ち回ってほしいね。このあたりの武器輸出開発協力関係は、第二次世界大戦の敗戦以後、その全てをアメリカ製やそれらをベースとした兵器システムに依存している日本と比較すれば、欧米の狡猾な戦略の現実を思い知らされるな。トルコにはドイツが潜水艦のライセンス生産を承認したり、インドネシアにはつい最近ではフランスがラッソー・ラサール戦闘機を斡旋する可能性が高まっているが、こうした第三国への武器輸出を明確なビジネスにしているぜ。話がいささか脱線してしまったけど、今回話題としたいのは、第5世代戦闘機としては圧倒的な数の生産数が見込まれている F35 ライトニング2の中では、非常にマイナーで数の少ない C 型についてだよ。C 型ってことは、A 型や B 型もあるの？うん。F35 ライトニング2には通常の陸上滑走路で運用する空軍仕様の A 型と、短距離離陸垂直着陸が可能な仕様の B 型、カタパルト射出、アレスティングワイヤーで着艦する航空母艦仕様の C 型があるんだ。F35 ライトニング2一つをとってもさらに細分化されるんだね。A 型が最もオーソドックスでかつ全てのタイプのレースの機体であり、採用国も多数なのは言うまでもないが、B 型はイギリスや日本などの航空母艦用に調達する中、C 型はアメリカのみとなっているぜ。これらそもそもカタパルトで艦載機を運用する航空母艦を、現在保有しているのはアメリカの11隻の大型原子力航空母艦以外には、この唯一フランスのシャルル・ド・ゴール1隻のみであることが大きな理由だな。フランスは伝統的に兵器の国産化をほぼ国是としているが、シャルル・ド・ゴールも例外ではなく、ラファール M 戦闘機や、シペル・エタンダール攻撃機を艦載機として運用している稀有な存在だね。シャルル・ド・ゴールも2001年の就役から20年を経過し、昨年には後継艦も原子力空母を建造することが決定したが、その艦載機にはドイツ等と開発を進める FCAS 計画の機体が艦載機化されると見られるんだ。こうした状況もあり F35 ライトニング2の C 型はアメリカ以外の採用国は発生しないと考えられ、空軍の A 型約1700機、海兵隊の B 型約350機に比べ、C 型は海軍海兵隊合計で約330機弱の調達に止まる模様だね。C 型ってどんな特徴を持っているの？ C 型の最大の特徴は発着管理に機体にかかる負荷が A 型や B 型に比べて大きいことから、主脚を中心に強化されている点と、主力面積を A、C 型のおよそ 1.5 倍約の 62.06 平方メートルまで拡大させている点が挙げられるぜ。このため翼の全幅も A、C 型の 10.7 メートルに比して、C 型は 13.1 メートルとはるかに大型化されているが、航空母艦内への収容や飛行甲板へのエレベータのサイズに合わせて折りたたむ構造になっているな。2021年現在アメリカ海軍の大型原子力航空母艦の主力戦闘機は、1999年から運用が開始された FA-18EF スーパーホーネットなんだけど、こちらはオーストラリア調達分も含め約600機が製造されているよ。そこからすれば F35 ライトニング 2C 型の調達予定数330機弱では前期の代替は数の上では困難であり、今しばらくは両機の並行運用が続けられていく状態だと考えられるね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。いつも見てくれて、ありがとう。ありがとう。
ありがとう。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 どこかで聞いた話だけど、有能な敵よりも無能な味方の方が自分の足を引っ張るっていうよね。まあ一理あるよな。内側に利敵がいるってのはひょっとする話だぜ。基本的に味方は味方として認識して作戦を組んでいくもんね。その前提が覆っちゃうってことがどれだけ恐ろしいことなのかは想像に難くないもん。誰とは言わないけどいい加減にしてほしいよね。まあその辺も含めて、今回は北朝鮮の瀬取り監視に11月からニュージーランド空軍が参加したことについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。そもそも瀬取りってなんぞやってなるよね。まずはじめに瀬取りとは港湾を介さず洋上で船舶から船舶へ荷物を積み替えることであり、一般的には貨物船から橋家に移すようなことを指し、国連安保理決議によって経済制裁を課されている北朝鮮はこれに違反し、石油などを東シナ海や日本海などで他国船籍の船舶から自国の船舶に移し替えることで、隠れて密輸を繰り返していることが国際問題となっているんだ。ふむふむ。じゃあ橋家は？橋家とは河川や運河などの内陸水路や通常や港湾内で重い貨物を積んで、航行するために作られている平底の船舶のことだな。北朝鮮が橋家を使って東シナ海や日本海などで違法に実施している瀬取りは、核及び弾道ミサイル開発を止めない北朝鮮への制裁措置として国連安保理決議で禁止されており、警告を無視する現状において国連加盟各国が監視を強化しているよ。最近では瀬取りを禁止させるため、2021年10月から11月上旬までの予定でフランス空軍の海上哨戒機、ファルコン 20G とカナダ空軍の対潜哨戒機海洋監視機 CP-140 オーロラが派遣されていたが、これに続いて今度はニュージーランド空軍から対潜哨戒機 P3K2 オライオンが、1月上旬から下旬まで派遣されることが決定したんだ。実はニュージーランド空軍の哨戒機が派遣されるのは、2018年9月、2019年10月、2020年10月、2021年4月から5月に続いて5度目となっており、同空軍のターボロップエンジンが4機搭載されたプロペラ機の P3 対戦哨戒機オライオンで、その運用開始からすでに60年以上経過しているが、今でも世界で運用されているほど信頼が高いぜ。双発ジェットエンジンのボーイング社の P8 ポセイドンや自衛隊では国産の P1 哨戒機に変わりつつある中で、ニュージーランド空軍の P3K2 はグラスコックピットが採用されるなど近代化が進んでいる機体となっているよ。この北朝鮮の瀬取り監視にあたっては、これまでもアメリカやオーストラリア空軍の P8A ポセイドンなども参加しており、いずれも沖縄本島にある米空軍の嘉手納基地を活動拠点にしていて、この海上監視哨戒活動には海上自衛隊や海上保安庁も任務を担っているんだ。2000年代後半から北朝鮮は核実験や弾道ミサイルの発射実験を行っており、それに対し国連安保理事会からは11回も決議が採択され、石油や軍事関連物資などを禁輸する経済制裁が2021年現在も継続されている状態なんだよね。この監視体制の中、北朝鮮が発見されにくい洋上での瀬取りで石油などを密輸しており、経済制裁の効果が出ておらず、国連加盟国は海上哨戒機や海軍艦艇、警備艇などで監視を強化しているが、
2021年になった現在でも一向に収まる気配が見られないな。この北朝鮮の瀬取り監視活動参加国は、日本、アメリカ、カナダ、イギリス、フランス、オーストラリア、ニュージーランド、韓国であるが、監視に従事する艦艇が、台湾海峡を通過して移動することが頻繁にあり、このことで東シナ海や南シナ海における中国の海洋進出への牽制としての、航行の自由作戦を副次的な目的として行われているんだ。日本では海上自衛隊、海上保安庁が日本海や東シナ海における監視活動を行っているが、重点監視対象の東シナ海においては、ほぼ毎日のように中国海警局艦艇の尖閣諸島進出対応も実施しており、手薄になりがちな東シナ海中央部は瀬取り銀座とも呼ばれるほど瀬取りが横行しているんだよね。ほんと中国は迷惑だよね。むしろ二国が共謀しているんじゃないかとも勘ぐってしまうよ。2018年の1月から5月の間に北朝鮮は20隻以上の船舶によって延べ回数89回以上にわたって瀬取りを行っており、決議で制限された以上の石油を密輸したとされ、アメリカ政府は国連安保理に北朝鮮に密輸を企てる黒幕として、中国とロシアの企業が関連していることを報告しているね。2018年5月3日には東シナ海の公海上で韓国船籍のタンカーが北朝鮮船籍のタンカーに横付けしている様子が確認され、韓国が瀬取りに関与していることが疑われているんだ。監視活動参加国に韓国の名前が上がっていて不信感はあったけど、やっぱりって感じだね。この時の韓国政府は否定したが、韓国の各港で北朝鮮産の石炭搬入を確認されているため、アメリカ政府が7月に韓国政府とムンジェイン大統領に対して、北朝鮮の石炭を輸入することは制裁決議に反する行為だと警告しているよ。警告後も韓国船舶が北朝鮮船舶との間で瀬取りを行っていることが相次いで確認されており、韓国の輸入業者3社が2017年4月から10月にかけての半年間で北朝鮮の石炭や鉄鉱石など、約3万5000トンをロシア国内で積み替えて産地偽装を行って韓国に輸入したことも発覚しているぜ。もう確定で黒じゃんこんなの。ウィールストリートジャーナルは韓国が国家ぐるみで制裁違反を容認しているか、あるいはむしろ奨励している可能性があるとし、証拠は明白ではないが禁輸していないことは明らかであるとした上で、韓国が国際的な制裁を十分に遵守するつもりがないのではないかとの疑いが増している。と2019年4月3日に批判コメントを出しているよ。2020年12月には韓国国籍の石油化学製品運搬船のL号が、北朝鮮船舶との瀬取りを行っていたためマカオ近海で中国海警局に抑留される事件も起きており、その現場を発見し追跡した上で拿捕し、1週間の立ち入り検査などを受けている号は釈放されたんだ。国連常任安保理事国である中国自ら国連安保理の経済制裁決議に対して露骨に違反を繰り返しており、北朝鮮に食料や原油などを輸出してたい北朝鮮制裁委員会の報告によると、2020年に摘発された中国の制裁違反事例は60件まで上がっているぜ。そんな中国が、韓国の船舶を制裁違反として抑留したというのには寸判ものの話であるが、これはアメリカに対して北朝鮮の隣国である韓国でさえこのような違反をしているのであるから、中国ばかりを責めるなとのメッセージではないかと言われているな。この韓国船舶による制裁違反と韓国政府との間の関連性は明白ではないが、前とした様に韓国側の瀬取りが相次いで発覚していることは、韓国政府の責任論が国際社会で高まっているのは事実だよ。韓国が瀬取り監視に積極的に参加している情報は少なく、数年前の海上自衛隊哨戒機へ韓国海軍駆逐艦が火器管制レーダーを照射した事件の際も、北朝鮮の船舶が傍らにいたことから瀬取りに関与中で自衛隊哨戒機に探られないように、追い払おうとしたのではないかと見る向きもあり、国際社会の中における韓国への信用はどんどん低下しているね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。いつも見てくれて、ありがとう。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